はい、どうも皆さんこんにちは、リンです。需要搭计程車的吗？2位嘛，好。我要搭。你要搭好来。啊，吃到！这吃到。这是土凤梨啊，我喜欢吃土凤梨。哦，这是一般的凤梨啊。哦。你喜欢吃肉松吗？嗯，好喜欢吃肉松。你喜欢吃肉松？对，超喜歡吃肉松。哪一種的？哪一種？我們有2種啊。肉松有那麼多種。這個就是肉松，我們肉松很好吃，可以吃。好，謝謝。吃完再給個感想，因為我不喜歡吃，所以拿個3個夠嗎？太多。可以。怕你不夠吃，那應該夠你吃吧？你一個人來。夠。對，我一個人來。啊，着いた，我的飯店です。OK， 行きましょう ，Let's go。好期待，裡面好可愛。かわいい、ここのホテル。はは。なんか子供が住むようなホテルみたい。好可愛哦。哇，かわいい。ありました。308，這個是我的房間です。OK， 行きます。好 ，Let's go。哇！超綺麗！這家飯店一晚大概1800左右，但我訂的那個時候有折扣，所以我是訂1100。安いし綺麗。素晴らしい，このトイレ。我就是一直在找這個離車站近，然後又便宜，然後有浴缸，素晴らしい，然後又乾淨，綺麗です。白色，いいね，素晴らしい。如何這個飯店？滿意嗎 ？OK， 他也滿意了。然後這個飯店的比較特別的地方是，你看，見て。它有免費提供這個泡麵，台灣的泡麵，還有一些飲料，這些全部都是免費哦。素晴らしい，然後一個小冰箱。然後還有一個事情我發現了，這個見てる。どうぞトイレペーパーとゴミを便器の中に捨てないでください。おかしい。いろいろ間違ってんな。トイレペーパー、トイレットペーパーね。あとどうぞ，這個日文不對，它前面不能加一個どうぞ。為什麼不能加一個どうぞ？是因為那個どうぞ的意思是可以哦，請你坐，所以它前面加一個どうぞ，我會誤會說哦，是可以丟嗎？可以丟進去的意思嗎？對，意味間違えちゃう。不行的時候前面不能加どうぞ。マジ？スイッチ？スイッチ？本當に？是那個 Switch， マジで Switch 遊べんのここ？我想要去玩這個 Switch。這個飯店很好他剛剛那個服務也非常非常好，很用心。叮叮，我要去吃飯一下。我這次來高雄，絕對要去吃的是鴨肉飯。上次來高雄，媽娜講帶我去吃鴨肉飯，從那時候愛上鴨肉飯了，所以我今天一定要吃鴨肉飯。然後我今天要去吃的鴨肉飯是在這個飯店的附近，鴨肉盒。這家店是我的學生，我現在在開一個線上繪畫課，是教台灣人日文，教日本人中文。然後有一個台灣人學生，他是高雄人，然後是今天還是昨天去日本大阪留學。他要去留學，那個學生他告訴我這個鴨肉盒很好吃，所以我今天要去吃那個鴨肉盒的。OK， 那這次的高雄旅遊影片 ，Let's go！どうも皆さんこんにちは、テイディです。OK， 那今天的影片開始嘍 ，Let's go！ 上次來高雄是來見媽娜醬。已經1年前了呢，哎呀，要不然已經1年前的事情了，太快了吧？然後媽娜講帶我去吃鴨肉飯，我就真的愛上了，好好吃，比滷肉飯、雞肉飯還好吃。滷肉飯なんか美味しくないよ。いや美味しいけど美味しくないよ。鴨肉飯食べた方がいい。本当に，我真心覺得鴨肉飯比較好吃。台灣の定番メニューを全て鴨肉飯に書き換えたいぐらい。
滷肉飯なんかより鴨肉飯の方が美味しいです。私の中ではね。然后1年前来高雄就愛上鴨肉飯，之後回台北也一直在找鴨肉飯店。可是台北的鴨肉飯沒有到高雄的那麼好吃，是好吃啊。可是高雄的鴨肉飯是，台北是吃了一口，好吃。高雄的是，全然違う，全く違う。哇，到了，到了。鴨肉河，哇，好多人哦！こんなに人がいるのか。鴨肉河是我的学生推薦的鴨肉飯店です。すごい、さっき外に日本人いたぞ。他們在講日文日本人的有點びっくりした。日本人家族です。是來旅遊還是住在高雄？我不知道。好在地的感覺，すごい，好台灣哦。いただきます。哇，めっちゃいい匂いがする。嗨，不好意思，在這裡先打斷了。我要在這裡跟大家宣傳一個事情。今年2025年12月21號，我們會在台灣辦一個聖誕 party， 人生第一次自己辦活動。哎，有興趣想參加的人都歡迎來參加。那個報名鏈接我會貼在留言區跟資訊欄。今のところ台灣人と日本人半分半分くらいになっております。當天來參加的人，參加者全員に私からプレゼントがあります。我希望大家可以跟我一起玩遊戲，然後交換禮物，一緒にね楽しいクリスマスを台灣で過ごせたらいいなって思っております。說實話我非常非常緊張。めちゃめちゃ怖いです。もう大丈夫？だってもう大丈夫？もう怖いけど，哎，よかったら參加してください。然後大家注意一下，還有一個事情要跟大家說一下。你看，見て，我的新周邊出來啦！這次的周邊是杯子，透明的杯子，然後上面有我跟 Teddy 零。然後12月21號如果有來參加的話，你們是免運可以買這個杯子。然後這個杯子從今天到明年的2026年1月4號，我的生日前下單的話會比較便宜哦。大家要趁這個時間趕快來買，然後買3個以上是免運。然後這些資訊也會貼在我的留言區跟資訊欄，大家可以來買喲。OK， 那打擾大家了。哎，我不好意思大家，我現在人在西門町です。哎，這個是那個城中市場白中市場っていうところに私今おります。好，那趕快來看一下高雄旅遊影片。OK，Let's go。嬉しい。美味しい。うわ、甘いね、やっぱり。南部の食べ物ってちょっと甘いんですよ。台南に限らず，ちょっとね甘さがある。それがうまい。我好喜歡這個飯的甜甜的味道。哇，是越吃越覺得好吃。我剛剛那個卡片上面看到有 Switch， 對，它是在大廳這邊可以遊玩，它都是運動類的遊戲。哦，運動類，對，可以玩嗎？可以啊，可以啊，幫你開。坐在這裡有那個。可以讓我的 Switch 來插。待って、ホテルでスイッチが遊べる。ほら，我要テニス遊びます。我想要玩馬里奧賽車，它這裡沒有賽車，只有運動的。我要跟大家老實說，我這次的這個影片是，合作影片，我是來合作，我是來合作的，
バスケは。玲玲的新的周边出来咯！現在自分のコップ販売中 ，check it out！ 嗨，おはようございます。早安，大家好。我又要吃鴨肉飯的，是上次媽娜醬帶我來的鴨肉飯，我覺得這家最好吃了。呀，嬉しい、また來れた。一個鴨肉飯大的。好，他這家沒有開放內用，所以只能外帶的。然後我真的愛上他的鴨肉飯了，買一個大的，如果吃不完再帶回去台北吃吧。呀、yeah いただきます。これを食べて私はヤーローファンが好きになったんです。そのくらいうまいんです、こちらのヤーローファン。あ、嬉しい。やばい、震える。嬉しすぎて震えちゃう。うまいです。ただ肉汁嘛，このさ、味がすんごい染み込んでる。你看每一間的鴨肉都不一樣。昨天那個是一小顆一小顆石ころみたいにさコロコロしてたけど、ここは一片一片でこういう細長い形で切ってある。昨日とまた味がちょっと違うな。うわまあ。今台湾に留学してるんですか？あ、そうです。9月から。あ、9月から。この9月に入りました。わ、すごい。正規留学ってことですか？おお。そうだから正規留学する前ずっと怖かったから YouTube めっちゃ見て。あ、そうなんですか。嬉しい。YouTube 見て逆になんかちょっと不安を逆に不安になったりもしたんですけど。すごいです。お父さんが台湾人なのに日本で育って。そう、もう3歳ぐらいからずっと日本で。へえ。おばあちゃん、まあアコンがもうの仕事の関係で日本に移住して。そうなんです。生活どうですか？高は暑いっすね。あ、そうです。高は暑い。めちゃくちゃ暑い。でもなんかめっちゃいい人ばっかりで、台湾人の優しさで人情面に助けられてなんとかそう生活してます。今週期中考あ、そうなんです。出場なんですけど。昨日テスト終わってティムカブト1問目から全部中国語だから上面だからどうして高尾を選んだんですか？めっちゃ気になる。なんで高尾？そう実際台北と台中に親戚いるんですよ。あ、そうなんです。そう台北と台中だったら親戚いるから住めたんです。もし何かあったらすぐ頼れるじゃないですか。でもなんで高尾選んだんだろう。ゾウサンダーシェに惹かれちゃった。あ、そうなんだ。夕日がもう綺麗と、あと自然なところによかった。台北ちょっと私には空気が良くはないから排気ガスとかで簡単に都市部に行けて自然がたくさんなところで高尾を選んだ。チューズで選びました。もう11月なのに暑い。いつになったら寒くなるんだっていう。実家普通にもうなんか3度とかなのに。あ、そうなんだ。頑張ってください。嬉しいです。今日わざわざ来てもらって。台北から来るリンリンにちょうど金曜の午後空いてると授業なくて午後もあるけど。所以你很想要上鏡頭。對。上多一點，它是波妞。它的名字裡面有一個魚，所以它叫波妞。哦。所以台灣人平常會吃這些嗎？這是什麼時候會吃？想買的時候就會吃。哦。對，送禮送朋友都會。比較是送禮。送禮平常也會自己吃。你們有自己喜歡的嗎？像太陽餅。太陽餅。你要不要來合照一下？
一起拍。玲玲的新的周边出来咯！現在自分のコップ販売中 ，check it out！ただいま！来，先跟大家分享一下我这次从高雄带回来的伴手礼。这是今天粉絲送我的 Happy Halloween 的小禮物です嬉しいありがとう。這次的這個高雄旅遊是很特別的旅遊，遇到了好多我的粉絲。まあ雖然是我教他們的，はい不是奇跡的にあったとかじゃなくて呼んだだけなんですけど、初めてねこうやってファンの方を呼んで撮影するっていうことに挑戦しました。結構楽しかったですね。なんかいろいろお話できたし，非常非常開心又辛苦的2天でした。那看一下這我的粉絲送我什麼東西。うわ、何これ？目玉？目玉？Oh my god！面白い。これうまそう。白巧克力風味，白巧克力我最喜歡白巧克力了，謝謝呀。謝謝你，嬉しい。いただきます。うまっ！うわ、うまっ、この目が美味しい。うわ，やばい，これ超好き。好久沒有吃這種餅乾了。哇，うまい。やべえ。我好喜歡這個。これ大好き、やばい。もうさ、太るの気にして食べてないだけで、こういうお菓子大好き。大好き、もう。如果這個世界啊，吃了一個藥，永遠不會胖。吃任何東西、喝任何東西都不會胖的話、私はもうこの世の中で嫌いなものはないよ、ほんと。何でも食べる。もう毎日お菓子食べてあげる。珍珠奶茶全糖，然後再來一杯冬瓜茶，然後再來一個芒果冰，然後再來一個蛋黃酥，然後再來一個鴨肉飯，完美。說實話，我現在對未來非常非常不安，好擔心我自己的未來。我是突然在講什麼東西？もう大丈夫？もう今シラフです。はい。もうすんごい不安なんですよ、今、将来が。今、大学卒業して1年経つでしょ？卒業して1年も経つのにさ、収入が全然安定しなくて。這個 YouTube 的收入非常非常不穩定。每個月的薪水，もう這樣子，もう恐ろしくてしょうがない，太恐怖了，超恐怖，這樣子要怎麼生活呢？もうだからもう將來が不安すぎちゃってしょうがない。でちょっとずつね、自分ができることを増やしていって安定した収入も得ながらの収入も得たいと思って、だから今会話の授業を開いてちょっと安定した収入も確保しつつ、ちょっと上下した収入も確保するみたいな感じでやってってんだけどさ、もうこれが続くのかっていうどうか、あといつまでこの YouTube を続けるか問題。もう今もう我自己在想，我60歲也在做 YouTube 嗎？我60歲也在這樣。嗨，どうも皆さんこんにちは、リンです。我60歲還在這樣子嗎？わかんない。もう60歲這樣。嗨，どうも皆さんこんにちは。リンです。有人想要看嗎？見るこんな60のヨボヨボばあちゃんのさ動画見ますって考えたらさ、じゃあ60歳以降
60歳っていうかもう40歳以降私は何の仕事をして生きていくの？我現在23歲嘛，對未來的工作的部分非常非常擔心，完全沒有自信，もう未知すぎちゃって怖い。因為在日本大學4年級或者是3年級就會開始就業了，去找工作。でも台灣はね、そんなことないんですよ。もう卒業した後に仕事を見つけに行くとか、4年生ギリギリになって仕事を見つけるとかっていう人が多いんです、台灣は。那台灣人，你們大學畢業之後沒有工作，那你們這個期間要做什麼？你們對未來不會很擔心嗎？你們都不會擔心未來找不到工作，或者是沒有穩定的收入とか？好可怕，自己的10年，不用到10年，5年。我的5年後，28歲。あ、恐ろしい。もう何もしないで遊んでたいもん。正直もう何もしたくないもん。本当にもう何もしたくない。もう何もしたくない。もうこんなことないですか？我的先輩たち，大人的先輩たちさ，你們年輕的時候沒有這種煩惱嗎？未來很不安啊。もう怖くてさ、消えてしまいたくなる若い頃なかったですか？そういう時期。もう聞きたい大人の先輩に。もう大學畢業已經1年了呢，好快哦！1年還在這樣子。大丈夫？もう怖い。已經大人了，已經沒有人在管我了。我做什麼事情都可以，在哪裡都可以。現在馬上出國也可以，馬上結婚也可以，那馬上讀書也可以，馬上做什麼都可以，簽合約都可以了。何でもできる今。でも、じゃあ何する？自由すぎてもう何すればいいか分かんない。本当に太自由了，不知道要怎麼辦。大学卒業してすぐに仕事がある人が羨ましい。もう今怖くてしょうがないんですよ。まあ自分でこういう道を選んでんだから自分でまあ全部自分の責任なんだけどさ。楽しいけど怖いんです。YouTuber って怖いんですよ。このお金稼げるのか稼げないのかっていう間にいる人の YouTube ってほんと怖い。ほんともう上に行くのかもう下に下がるのかっていうこの間にいる私のようなこの YouTuber が一番怖い。可是啊，這次的這個合作影片唯一救われたのは拍攝完之後那個老闆跟我說你是曾經來採訪過裡面最認真的最認真聽的。對，もうこの一言這一句もう言われてもう嬉しくてもう都快要哭出來了。像我這種小小 YouTuber 啊，誘われるだけでもう嬉しくてしょうがないんですよ。もうどんなに光栄なことか。しかも政府からの要件なんてさ、もう嬉しくてしょうがないわけ。でもさ、再生回数が15万とかいく保証なんてないわけですよ、私の動画はね。那這種情況下、我何ができるかって言われたら、もう真剣に相手の話聞いて、そのお店のことを知って、真心推薦這個店家。もうこの誠意をね、相手に見せるしかないって思ったんですよ。じゃあこの誠意どうやって見せるか。時間かけて老闆と話したりとか。因為我們是第一次見面嘛。一定會有一點警戒心があるじゃん。最初の初対面なんてさ、相手のことをどういう人か分かんないし、然後我又這麼年輕來，而且又一個人來拍攝。信用できるわけないでしょ。初対面でさ、私なんかを信頼できる部分なんて一つもないわけですよ。じゃあどうやってさ、自分が信頼勝ち取れるか。要怎麼讓老闆願意講故事給我聽呢？我就這樣自己想。然後我的答案是，就要花很多時間去
跟老板聊天啊、なんかもう自分から積極的に行動しないといけないなと思って、もうこの誠意を自分で見せるくらいしかできないと思ったんですよ。もうこの小小 YouTuber 能做的事情就只有这样子。でもさ、この行動が相手に伝わってるかどうかなんてわかんないじゃん。わかんなかったけど。可是我要離開前，那個老闆就說了一句說：“你是曾經採訪裡面最認真的、最認真聽的。”って言われて、もう嬉しくてしょうがなくて、私の誠意が伝わったと思って、よかった。それが何より嬉しかったです。無駄じゃなかったなってあの時間は。因為原本那個政府他們是要求我一天來回，從下午1點到下午4點，採訪時間只有這樣子哦，然後叫我從台北一天來回。可是我後來自己想一想，這採訪時間這麼短，何を知れるの？こんな短い時間でさ、と思って。こんな短い時間で40年も歴史があるお店を紹介できますかって。でそれで一天來回で要叫我怎麼採訪，要叫我怎麼介紹啊，と思って，然後我就自己願意住一天，然後前一天就先去店家看一下他們的環境啊，然後跟他的兒子聊天一下，然後晚上再去拍他們關店的樣子とか，然後隔天再去看他們開店的樣子とか。然後老闆說的這一句表示我的這個誠意が伝わったっていうことなんです。もう嬉しくてしょうがない。もうよかった。よかったよ。やっぱり真剣に何かに取り組んだり、真剣に向き合うのは大事だなってすごい思いました。這個採訪是對我非常非常有學習，學到很多的東西，有非常值得的一個工作でした。まあ疲れるけど、こういう仕事をこれからもやっていきたいなって思いました。今回やっぱ適当じゃダメなんだなって。今まで自分がやってたことはあまりにも適当すぎたっていうか、やっぱりこれからね、どんどん年齢が上がっていくにつれて、みんなが私に対する見る目も厳しくなってくるっていうのはもう分かってることなので、やっぱ今までじゃダメだなっていうのを最近ずっと感じてて、じゃあどうやって変えていくかって考えた時に、やっぱもっと真剣に取り組まないといけないんだなって、丁寧に、もっと丁寧に心がけてこれから頑張っていきたいなって思っております。OK， 反正這個旅遊就是非常非常開心でございました。謝謝我的粉絲們，然後謝謝老闆老闆娘。好，那今天的影片就到這邊了，謝謝大家看我的影片，那就下次見嘍，拜拜。